はい、今回ですけどもちょっとね、僕はねやりたいことがありまして、サイさんとマイスさんをクローブに呼びました。はい、まあちょっとこの下見てもらったらもう分かると思うんですけど、もう分かるよこれは。まあ最近ね、まあ、サビちゃん撮ってて、僕と名人とサイさん、まあ、基本的に撮ってるわけじゃないですか。はいはいはい、はい、オリパやりすぎだとまあそれはしょうがないね、まあ、まあよくコメントくるんだな、ポケが金で見すぎだと、まあそれはね、まあ確かに一理ありますよ。まあやっぱポケカ自体がやっぱ高騰してきてて高くなってるわけなんで、まあやっぱそこにね分かりやすいように、そうそうそう、いう方法が、そう、値段っていう、そういうことです、まあ、あとやっぱこの光ゲームズ見てくれてる、どっちかというとポケカやってる人の方が少ないわけじゃないですか。まあ少ないと思います。そうなんで、でもやっぱ僕自身ほぼ前さんファンの、いやいやいや、ゲームズ見てるほぼ光ファンの間違いですそれで言えない、ほぼ前さんファン、はい、まあでもやっぱりちょっとある程度知識とかも、まあ、このカードどういう感じなのかなとか、うん、まあ、僕はちょっと知ってもらいたい立場なんで、はい、まあちょっと今回、知ってもらいたい立場、立場です、誰なの。いや、僕は唯一の教会の、まあ、でも一番、まあ一番詳しいから、ロケマスの現状、そうそう、光ゲームズのカブポケの人とか、はい、あ、そうです言ったら僕はもう片足突っ込んでくらいの本当にそんな感じなんで、片足じゃないんだ違いますなんで、まあ、ちょっと今回、対戦してもらおうかなと思いまして、で、まあ前回確か名人と前さん戦って、前さん勝ったんですよね。あ、名人負けた、勝ったよ、確か。ギリ、ギリ、ほんまギリ、いや、ギリではないじゃん。いや、名人、あの、勝ち負けにギリではないから、そのあと1枚差だったんです。いや、それもう忘れたわ、それ。でも勝ったよな、俺が。え、前さん勝ったんだ。前さん勝った、ね、で、前さん勝ったと、はい、で、佐々木さんは確かいたんすけどやってなかったんで、今回じゃ佐々木さん いなかったよ、あ、いなかったんか、うん、まあでも佐々木さんやってないんで、佐々木さんカード触ってる姿もまあレアじゃないですか。こういや、で、まあ、やってますよ、ポケモン。やってないっすよ、ポケカは。だ、その当時はやってましたよ。あ、やってたから。対戦、対戦はやってないっす。まあ、どういうこと。あ、じゃあ当時からコレクター、コレクターっす。やばい、なるほどね、要素からコレクターは、はい、コレクターの壁一回ぶち破ってもらって、今回ちょっと対戦もちょっとね、対戦やってもらおうっていうことで。でも勝っちゃうけど大丈夫。全然いいっす、いいっすよ、全然全然勝っ、負けないっすよ。あ、出た出た、バレよ。マイさん強いからな、普通。でも昔カードをだって僕の方がやってたんで、そうそうそう、それはそれ、カードのさ、そのルールとかっていうよりもさ、こういうのが強いっていう、なんだかんだあるじゃん、カード。はいはい、あります。そういうのすら分かんないもん。あー、なるほどね。それでも僕教えるんじゃん。確かに。あ、なるほどね、公平に。まあ、だと今回公平にやるために環境デッキじゃなくて、このスタートデッキ100っていう100個デッキがあって、その中でランダムに入ってる、本当に、あ、なるほどね、なるほどね、スターターデッキみたいなのを使って、まあ、運も必要だよと。あ、そう、はいはいはい、この4つの中からどれか取って、もうだから属性もあるんで、前さんが炎引いて、前さんが水だったら弱点なんです。もう結構きつい、結構きつい。でもこれが平等だよね。そうです、本当はそれが平等なんで、今回じゃあこのデッキ使ってやっていくんで。おーよー、じゃあ、ね、前さんと前さん一回戦って勝った方僕とやりましょう。じゃあやっぱ僕が戦ってるとこもやってほしいみたいな、やっぱコメントが来るんです。一回も出してないんです。そう、一回も出してない。だから見てほしいんだ。そう、見てほしい。やっぱ僕がボコボコにするとこ見てほしい。プレイング大事だよ。大事。だってさ、やっぱそういうのってさ、うん、見てほしいもん、ね、見てほしい、うん、分かるよ。そう、やっぱポケカチャンネルなんで、これは、うん、だから一回やりました。それで、それでロケさん負けたら、いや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 、負けないって。俺あんま言えない負けないって俺が水で火でも負けない。あ、負けないっす、絶対。それで逆にポケカってそんなにさ、はい、いや、プレイングありますよ、そうなんだ。やっぱりそう、そのカードの使い方とか。いや、そうそう、もうどのポケモンで、ね、殴るとかも大事だし。まあまあ確かにそれはそうだ、ね、相手をどう妨害するかとかもあるんで、うん、じゃあもうやりましょうよ。じゃあこれで、じゃあ僕はこれです。ダメですよ、1個なんだ、1個っていうルール聞いて。いやいや、1個ですよ。だから僕は3つ取って、その中から選べる。いいやつを。あ、なるほど。なそれなしだよ。いやいやいや、それじゃ、いや、聞いてないです、僕、あの、何も知らない。はい、とかじゃないです。じゃあお互い、はい、一応試合スタートまでは属性教えないようにしてください。ああ、じゃあ、それやったらいいんじゃないですか。確かに。それ、それやった場合、はい、というか、そもそも属性聞いたところで僕は分かります。確かに。なんで僕はこれでいきます。じゃあ、おー、なるほど、これです。オッケー。当たりとかあってあります。あります。これ確かに。何が一番あんなの、このカードが入ってたら。番号振ってあるんですよね。そうです。101が一番高いです。101番が一番高いです。どこに書いてあるんですか。一番後ろの、後ろにカード、これ、これの表に番号載ってるんですよ。なるほどね。100分の開けましょう。101が一番強い。一番強いですね。一番強いし一番高い。あとマリーのプライド入ってるっす、たまに。マリプラ、マリプラの SR、それがもうやばいっす。あ、これね、一番後ろ、何番なのかな。おお、でもそれ強さとかではないんで、強さの 3番です。あー、サイさんやばいっすよ。ちなみにサイさん見てください。あれ、サイさんミラーなんですよ、カード。え、ほら、ちょっと行かせて。これだってあれ、表だけ見せて大丈夫なんで。あ、確かに表だけ見せて。ほら、プレゼン見る。レベル違う、光った、光った、レベル違う。何番、何番、番号言ってください、とりあえず。番号は17です。あー、なるほどね、17。よく分からへんけど、ミ
っていうのは確かに運いいとこ。ああ、まあそうですね。よく見るとこあるの。あ、でも僕結構隠すと開けてるんだ、うん、なるほどね。そんなこれってそんな1回ポッキリとかじゃないんだね。うん、おー、なるほどね。さあ、まこれ、うわ、やべえやついる。あ、なるほど。これが基本的に大事ですね。この何のポケモン。あ、この、はいはいはい、V ポケモン。おお、これめっちゃ強い。 あ、めっちゃ強いんや。めっちゃ強い。え、お前、サイさんも。え、サイさん全部ミラーやん。ってんな。デスアロール、デスアレルよ。おお、デスアレル。あれ、え、あー、なるほどね、これは。あ、なるほどね。なるほど。ちなみに、あ、なるほどなるほど。まあだから要するにここを召喚して戦った方がいいよってことだよね。まあそうですね、基本的には。そうだよね。でもそれがやられちゃったら結局戦えるところがないんで、ね、他のポケモンでも戦わない。オッケーオッケーオッケー。佐々木さんでも結構つかないとダメですね、ちゃんと。あ、だからロケマさんがセコンついたらいいんじゃない。アッキーさんつけるわ。確かにアッキーさん。俺マイさんつくわ。でもそれ俺とアッキーさん戦いになるから大丈夫ですか。いや、大丈夫ですか。でもそのだからポケモンでこれ出した方がいいとかっていうのは言わへんから選択させて、そこは選択させましょう。ルールでなんかダメなとこ、例えばトレーナーを2回使うとか、あ、そう、そういうところをじゃあしていきましょう。あと、まあ手張り忘れてるとか、それのは別に助言としてありですよね。ありあり。前張り忘れてんの。前張り、手張り前張りって何なんですか。僕じゃあアッキーさん前張りつけてきてる。いや、やめてください。大丈夫、そっちにやめてください。そっちにやめてください。え、アッキーさんまさかの下ネタ NG タイプ。NG なの。大好きっす。大好き。いやー、これはちょっとおもろいな。佐々木さん対戦は、はい、カードゲーム初めてです。ポケカ以外でも人と対戦したことないです、はい、欲しいカードを奪いたくての対戦。どういうことなの。パンチそのカードくれ、そのカードくれよっていう、それのそれの対戦はありますよ。対戦って言わないですよ。先行が有利なのこれ、まあ、基本的にはポンポン、はい、最初はグーじゃんけん、はい、先行、はい、でそしたらまず裏見て7枚この場に、はい、で見てください、お互い。まあでもこれやっぱサイド落ちしちゃうんだよ。知らないだろ絶対。で種ポケモンを見てください。種ポケモンいるわ、種ポケモンおるわ、まあ、いるわ。そしたらこいつは裏向けてここに置いてください、お互い。いなかったら相手見せないといけないんですけど、こうですね。いや、僕守備表示で出したい。あ、なるほどね。そういう感じなんや。うん、はい、でそしたら次見ないで上から6枚222でサイド置いてください。それが自分のライフです。あ、サイド落ちね。そう、これでサイド落ち。だから使いたがるな、その言葉。まあ、お互い V ポケモン入ってたわけじゃないですか、デッキに。これがサイド落ちする可能性もあるんですよ。 V ポケモン、ね、あいつがね、はい、あいつが再三の相棒の、あいつが行っちゃったら。そうです、これが行っちゃったらやばい。あ、今のね、なんでそんな。そう、ドラクエ。あ、今のこれ結構ヒント。これヒント。誰これ。これが行っちゃったらまずいな。そしたらお互い、じゃあお願いしますで表向けてスタートっす。お願いします、お願いします。はいはいはい。おー、光った。あれ水タイプやな。あれ、佐々木さん。佐々木さん1枚ドロー、はい、スタートっす。佐々木さんね、ドロー、はい、はい、最初のターンはこのサポートカードっていうのが使えないんですよ。はいはいはい。なんでこれ以外でちょっとやっていくんですけど、はい、ちょっとまずここにポケモンを出したいので、はい、裏で表示するね。これはあるんですよ。いや、進化なんで、進化前に。あ、なるほどね。はい、なんでまずこっちですね。これポケモンじゃないですよ。あ、そうです。グッズは何回でも使えるので。あ、じゃあここに出していいですか。そうですね。おりゃで、スーパーボール。おりゃなんて。上から7枚見ていただいて、それからポケモンがいれば手札に1枚加える。なるほど。まあ、強力なカードですよね。1、2、3、4、5、6、7。進化ポケモン何でもいいわけですか。うわ、強いのそれ。はい。こっちの方が楽しい。これを裏表示ですか。これを持ってきますって言って、ちょっと見せて。あ、見せ、俺見せないといけない、はい、そうですね、ポケモンですよ。これ持ってきます。いや、ダメなんですよ。それだって、トレーナーとかだったら分かんないですよね。伏せない、伏せですよ。これここに立ち返ったもん。これ持ってきます。いや、見えない。何、ハリーさん。あ、1枚だけしか持ってけない。はい、そうなんですよ。なるほど、じゃあこれを戻して、はい、シャッフル。シャッフル。悪ない、はい。そしたら次はですね、これを使いたいです。あ、これを使いたいです。ハイパーボール。ハイパーボール持ってんの。強くね。自分の手札は2枚取らせしなければ使えない。2枚捨てるようですね。そう、自分の山札からポケモンを1枚選び、相手に見せて手札に。めっちゃ強い。2枚捨てる。どれが捨てたらいいですか。ですね、これとこれで大丈夫です。これは捨てます。お、エネルギー捨てるんや。水エネ入ってんな。まあ、なんでかっていうと、やっぱり相手が雷なんで、まあ、今水いいかなっていう。あれってことは2色の言い方やな、それが。それは。てか、まあ、悪おったからな。で、これで欲しいポケモン入れるんです。そうですね。で、あいつ入れていいんですか。もうあいつですね。いや、佐々木さん多分切り札つきますよ。うわ、やべえ。サイドこれ、あれあれ、サイドこれおらへんな。あれ、サイド落ちてるぞ。切り札が。サイド落ちてるぞ。だからもうこれっすよね。そうっすね、そっちっすね。まさかの。まさかの。あ、これを入れます。うわ、エンベントなんや。あ、水雷弱点。よっけ。
これワンチャンあるぞ、あいつ。もう一人がだから悪ってことか、その強いやつは多分。確かに、水悪デッキってことですね。で、このターンは正直前のポケモンはちょっともうすぐ倒されてしまうので、はい、後ろを去らせたいんですね、はい、なのであもう諦めるパターン。手張りはどっちにしますか。こっちです。はい、そうです。手張りって何。手札からエネルギーを張ることあ、これ手張り、はい、そうです、一旦に1回貼れるんです。はいはいはい、これで終了ですね。ターンエンド。なるほどね。じゃあ、マイさんターン。はい、僕とマイさんどうするかなんですけど。なるほどね、育てていくんだね。そうですね、はい。使いたいポケモン、これサイドからカード引くっていうカードもあるんですよね。 あります。これ出せえもんね。はい、エレスのプリンチ出す。基本的に雷系なんだ、マイさんは。じゃあで、ジュン使います。おい、来た。これは山札3枚引けるカード。3枚引きますね。山札3枚引いて終わりのカード。終わりです。トレーラーなんで、これ一旦に1回で、ね、高校の人からして最近のカードってやっぱ山札3枚引いてから何々っていうカードが多いのに、やっぱ3枚しか引けないまあいいんですよ、それでドローソースなんで。これはなるほどね、強欲なツボってことでしょ。これ使おうかな。ほう、これ使いますか。ポケモンキャッチャー、はい、これはコインを投げて表だったら相手のベンチポケモン。どっちが表とかあるの。ピカチュウ、ピカチュウです。あ、なるほどね。ピカチュウが表です。まあ表ですね。じゃあ入れ替わるってことです、これが。あ、これがこっちに来る。はい、で、つけます、俺。手張りすると、はい、はいはい。じゃあこれでアシストスパークです。30点で、望むなら自分の手札から雷エネルギーを1枚入れる。これちょっとないんで、はい、30点だけなんですけど60になるってことですね、はい、2倍なんで、サイさんは60点くらいと、はい、これだいぶきついっすね。で、攻撃したんで、マイさんの番終わり。はい、終わりです。ドロー。来た。うわ、来た。え、あいつ何来た。めっちゃ見てえな。じゃあ、ハッキーさんも行きます。もういけるんですか。まだいけないエネルギー3円で必要ですよ。僕はこのカード持ってるんです、実は。何ですか。ジュン SR。 ジュンの俺の上位互換ジュンの SR。 これ山札から3枚引くんですか。自分の山札は3枚引くじゃないですか、はい、でも今回に限り SR は6枚なんですよ。うわー、どういうこと。どういうことむちゃくちゃ強い。 SR は6枚です。強すぎでしょ。はい、3枚引きました。はい、ああ、アクタイプね。はい、幻のシックスマンだった。黒子哲也をここに置いておきます。はいはい、相手鏡じゃん。あ、なるほどね。はいはい、対立するんですね、黒子と鏡で。うん、あの奇跡の世代だからこいつ全員全員奇跡弱そうですね、これ。エンペル誰なんじゃ。で、どうします。張りたい、張りたいな。そうです、エンペルとか前にいるとどんどんダメージ食らってしまって下げたいですね。そうなんですよ。なので下げるときって本当は、はい、この逃げるためのエネルギーが2個いるんですよ、うん、はい、そうですね、はい、ただ、あ、じゃあこれでいきます。あ、なるほどね。はい、持っとった。入れ替え手段を持ってるんや。入れ替えます。うわ、うわ、ポケモン入れ替え強い。で、どっちにしよっかな。まあ、こっちか。まあ弱点つけない。これ下げます。まあまあまあ、ね、特性を読んでほしいんですよ、そのハリー戦の。上のやつ。このポケモンがバトル場で相手のポケモンから技のダメージを受けて気絶したとき、相手は死ぬ。リティングレートだ。全然違うやん。びっくりした。技を使ったポケモンにダメ感を6個。だから60点乗せれるってことです。あ、でも強い、強い、強い。はい。ハリテンボンさん、はい、ありがとうございます。で、じゃあここでエネルギー使いますか。そうですね、2枚貼ります。1枚だけしかない。あー、そっちいいですか。あれ、ここか。あここか。いやいやいや、あれあれあれ。で、こいつ育ててたんですよね。ダメージが受けたからもうやめよりってことですか。どうなんだろう。ちょっと一回僕の召喚獣に聞いていい。はい、召喚獣、はい、シバーに。こちらがいいですね、はい、やっぱこのダメージが出ると、はい、まあ確かに強い、全部1回で倒せるので。なるほど、はい、強いな、エンペル。じゃあこれを貼ります。はい、おもろ、おもろおもろかってるよ。で、フィニッシュ。はい、終わり。じゃあマイさんだ。うわ、じゃあこれ使います。はい、サナ。サナで全て山札に戻して切ると。で、5枚ドロー。ノーマルね。ノーマルサナの方ね。まあそうですね、これ XY じゃないですもんね。前さん金持ってない、これ XY にしないから。ここで XY 入れてる人いたらえぐない。じゃあ引きます。うわー、来た。やばいぞこれ、めちゃくちゃいい手札。やばい、これ正直結構エグい気がするな。じゃあ出します。ライトオブ来た。ライトオブ行きました。あれはライトね、結構やばいな。で、ボルトロスも来たと。これはここでした。ライコンに手張りすると。はい。はい、で、アシストスパークで。30点。はい。で、30点与えて、ソネさんの番ですね。次。じゃあ、ドロー。来たわ。やっと来た。でも、相棒、サイド落ちしてんでしょ、だって。これ使ってから、これの方がいいですか。このターンもこれ技打つ方法があるんですよ、入れ替えてし、はい、こっち使った後にこれした方が強い。なるほど、はい、なんだ。とりあえずじゃあこれいきます。
モンスターボール。あ、来た。これは表なら、はい、このピカチュウが表ですね、はい、好きなポケモン持ってこれる。うわー、だね。いらないでーで、レア。え、マリンプライド来た。強いぞ、これ効果は自分のトラッシュから基本エネルギーを1枚やるベンチポケモンにつける。あー、なるほど、こっから取れるんや。なるほどね、こっちですね。なるほどね。落ちてた。確かに。さっきハイパーボールで捨ててるんや。切ってるやつが。なるほど。だから捨てたんですよ。しかもこれで手バレに入らないんで、別でもう一回つけれる。ここにつけれる。そうですね。これ揃ったと。はい。で、じゃあこれフィニッシュ。あ、でこれを、まあ、前に。ああ。前に貼るけます。手札から。で、ハリーセンが逃げるためのエネルギーが1なんですけど。ああ、だから使えるってことで。手バレで。逃げれるってことですね、これで。動きは満たしたので。入れ替えれるってことで。もう逃げます。はい。逃げます。そうするとエネルギーが捨てられると、はい、で、これ、はい、うわ、来た、いけエンベルト V。 そんな気がしないだろ。強いですよ、技強い。これ効果はこのポケモンについてるエネルギーを1個選び、ベンチポケモンに付け替えるか。あ、なるほど。これは確定なんですかね。確定ですね。確定か。で、攻撃しますね、じゃあじゃあこれで攻撃130なんで30ダメージ、はい、120なんで終わりですね。で、ポルトコあれですね、ベンチポケモン付け替えないといけないですね。エネルギーを1枚こっちですよね。はい、おー、で、再三倒したんで最後1枚取れます。こっち取れます。ここが重要です。この中に眠っとるだね、ね、その切り札が、はい、まだそれ信じちゃってる。でも絶対ないんだ。まだ信じちゃってんだ。で、一歩リードした、まあ、どこからでもいいわけですよね、これって。そうです。あ、どれでもいいですね、これ。大丈夫です。もう来た、来たのか、来た。絶対、絶対違う。で、マイスターは前に出すポケモン。でももうフィニッシュですよね。そうですね。ターンエンド。うわー、どうしよっかな。これ結構マイスターは追い詰められてるんですよ、あるぞ。あ、倒したら1枚引けるんだ。あ、そうです、そうです。なるほどね。で、V は倒されると2枚取れます。マイスターがエンペルを倒されると、マイスター2枚取れる。なるほど。そうなんですよ。うわー、でもこれいくわ。うわー、ライフはいく。攻めの姿勢。じゃあ、ドローですね。はい。単細胞だな、マイさん。ちなみにマイさん、効果使えますね。はい、瞬速、自分の番に1回使え、自分の山肌をコーナーで差をつけるタイプ。はい、差をつけます。自分の山肌を1枚引くっていう。そう、バトル場にいれば引けるっていう。なるほどね。うわ、でもまあこれ使えるから俺。まあそうですね、ポケモン入れ替えで。はいはいはい、逃げると、はい、まあ逃げる。あ、これもったいない。逃げるみたいな。逃げる。もう死んでもいいやつですね。終了です。うわー、マイさん何もできず。いきます。ちなみにここで手張りもできなかったら相当痛いです。佐々木さん、これいける。佐々木さん、だからこれで抜かれとうから全員。そうそうそう、それがきついやん。そうなんですよ、あのカードポケモン出した方がいいですよね。そうですね。じゃあ一旦これです。あ、ヤドン、ヤドンはエスパーなんや。光っとるな。サナ、うわ、来た。さっき使ったやつや。出た。で、これを戻してシャッフルして5枚。うわ、強い強い、これ強いな。ちなみに三さんで今手札5枚になるじゃないですか。マイさんで1枚しかないんですよ。だからこれが相当きついです、マイさんっていう。確かに、そう、手札が結構劣勢や。これやっぱさ、何枚でも使えるから手札いっぱいあった方がいいもんね。うん、あー、これは強いわ。悪くないっす、マジで。マジで。これ 2体でも出します。1体開けときましょうか、相棒のために。もしかしたらサイドからサイドにいるで、やっぱ結局もう1枚だけ前に、はっ、これで手に貼らないで、はい、で、また攻撃ですよね。攻撃、はい、螺旋切りでということは取れるし死者蘇生です。来た、頼む相棒。はい、うわー、来てない。これで1枚あれですね、はい、エネルギーどっかのポケモンにつけてください。いやー、これでも強いな、エンペルト。こうしたね、まあ、130がやっぱ強いな。強い強い、俺全員いかれるもん。こいつらこの場合だと次のターン手張りもいけるので、こっちでもいいかもしれないですね。あー、アッキーさんはそういうタイプ。じゃあ、マイスさん何のポケモン前に出すかなんですけど、これは俺的には正直もうこいついいかなと思います。なんでかっていうと、こいついればもう一ドローできる、まあ、2枚結局見れるわけですから、うん、こいつで逃げ値1なんですよ。だから最後逃げ出るんで引けなくても、だからこいつ出した方がいいんや。そうです、一旦出しましょう。もう絶対こいつ倒したいじゃないですか、次。まあ倒した、はい、でエネルギー引いちゃえばもう倒せるんで、で終わりですよね。はい、引きます、いきます。僕です。早い。来たあれ。で、まあ、特性使いますね。瞬速でもう1枚。はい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 、なるほどね。じゃあ手張りでつけます。うわ、臭いネルギーつけると。で、これ出します。はい、で、ライトニングロンド、お互いのベンチのポケモンの数かける20ダメージ追加なんで、1,2,3,4,5,6,7,8 で160で、いや、プラス20なんですよ。180か、180なんで、はい、360ダメージです。で、死亡。死亡です。で、2V ポケモンなんで2枚やな。マイさん2枚だから追いつかせてもらいます、すいません。これ
なくなったのが負けなんだけど、取ったら勝ちっす。あーなるほどね、はい、で終了です。なるほど、はい。で、タイさん一体ポケモンを前に出した、はい、ベンチポケモンこいつですね、はい、そうですね、引きます。もうもらいました、よいしょ手張りします。はいはい、うわ毒付き墓剣でいきます。うわ墓剣だ、出た墓剣系、これこれってね、これ来た、しかもミラーや墓剣系全部トラッシュです、これトラッシュして、え、まだポケモンキャッチャーあったんだ。7枚引く、7枚はでかいな。そう、俺強いぞ墓剣で、どうします。そうです、うわっ、え、何来たえ、何来た、こっちに、はい、これベンチ出してくれるんですね。これでアップしてますからね、俺力攻撃毒好き30ね。これなんですか、毒にするってことですね。あ、どういう効果なんですか。で、毒がですね、一応お互いの番終了時にポケモンチェックっていうタイミングがあるんですけど、はいはい、そのたんびに毒は10ダメージずつ乗ります。なるほど、このターン佐々木さんが今のターン終了なので10ダメ、10乗ります。だからよがこれでかっ、毒毒よ、だからしかも悪いな、これライコがこいつ出すと6個ダメ感乗るんで、実質次100ダメージくらっちゃいます。やばなるほどね、結構うざいっすよ、あれ言います。ドロー、あ、瞬速使います、はい、特性使います、ね、ルセリ自分のポケモンを30回できる、はい、これで30を10ダメージできると、はい、強い。ペンチ出そうかな。まあ確かにマイスターは別にね、威力が上がるので出せば出すで、こいつにつけますわ。エレズンに手張りをすると、でライトニングロンドでアタック、はい、9体連で200ダメージで死ぬ、倒す、はい、で俺もダメージゲットですね。そうす、特性でダメ感6個乗るんで70になると、で1枚取ってポケモンチェックですよね、はい、で終了時に10乗ります、80ダメージになる。なるほど、で僕の番、こっちにしましょうか、一回ちょっとパイこれやど、はい、こいつはもうないようなもんやな、ほぼドラーって言われてる、来たん、何が来た、来たこれですか。これは次のターンでそっちから相棒を引き寄せたいので、はい、相棒これでこいつ倒さないと相棒引けないですからね。まあ確かにね、絶対に、まあ、じゃあこれ使います、マリペラ、はい、わー来た、もったい、トラッシュから基本エネルギーを選び、あ、つけれるやつね、ベンチポケモンですね、これですよね、はい、水エネルギーをつけると、でもう1枚手張りを、そう、3エネにする、おお、攻撃できると、80ダメあるからな、これ確かに強いんやな、はい、強いな。ただこのターンは動けないので、殴れん、終了です、ね、終了です、終了ですね、でポケモンチェックですね、マイスさんで10、はい、これでも90やもんな、90です、あと110しかないです、やば、へぇドロジュン、はい、山札3枚ドロー、これ山札なくなったらもう負けな、負けです。ああそうなん、自分の番を使ってた、ああなるほど、それめっちゃくちゃ分かる、12できるぞあんちゃん。じゃあハイパーボール、はいはいはい、何を捨てる、トラッシュですね、これででポケモン1枚選び相手に見せると、ストリンダーで進化ポケモン持ってくる、あの辺の方一回も進化してないので、ストリンダー進化させますはい、進化させないタイプなのでエネルギーをつけます、ストリンダーにつける、はいはい、でポケモンキャッチャー、うわ強い、これはずいぞ、それさこれでコインが表に出たら、はい、こいつと入れ替えてもらいます、これはあれ確かに一応大会だとあのやっぱ5回転以上、5回転、決まってるんや、じゃあいきますよ、もう1回5回転ってな、もう今からギリギリセーフ、いや5回転はしてない、結構してる、5回転はしてないです、前さん5回転まで行きましょう、はい、5回転は落ちるかもしれない、名人が審判なんで一応、いや行きますね、はい、あいいですね、うわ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 、あ、俺特性使ってない、で特性使いますと瞬速ね、はい、これポケモンキャッチャーってこれ裏だったら何もできない、何もできないです、えぐ、だからもうこれでアタックですね、死ぬ、はい、で、まだ10ダメ乗ると、乗ると、はい、で、これで100ダメ1枚引きます、俺で、これですよね、はい、あと2枚ですよ、マイスさん、サイさん、あと4枚、はい、こっからがね、やっぱ見せる、まあ、追い詰められてからですね、はい、勝負は行きます、はい、ドン、きたアッキーさんの顔で、絶対赤くかったやつっていうか、もうありありと分かってきます、アッキーさん、どうしましょうちょっと難しくて、裏を取りに行くか、それかもあのライコにダメージをかけるか、いや、取りに行きます、僕は取りますか、はい、よいしょ、うわっ、ポケモンキャッチャー来た、ガイさん、5回転ですよ、5回転名人、ちゃんと見といてよ高いとこやるよね、あー、どうしたの、あー、来た、5回転あー、裏、まあ、仕方ないですね、これは仕方ない、あー、またこれにだエネルギーつけていくの結構だるよ、そうなんですよ、一からしてない本当に一回も進化してないで、また使うんじゃない、コップは攻撃、はい80攻撃
なるほど、80ダメージで終わりだから、また10乗るから90ってことだよね。実質90ダメージ結局。あと10で死ぬってこと。あと10。じゃあこいつ毒で死ぬやん、もう攻撃したら自動的に。だからでもそしたら相打ちっすよね。もうこいつ死んじゃうから枚数1枚になっちゃうのか。そう、ただ2枚取れるっすよ、これ V なんで。そうなんですよ、最初の2枚。だから2枚で切り札を引く可能性もあります。じゃあ俺のターンですね。はい、切り札を。そもそも切り札なんかっていう説もあるよね。いや、あれめっちゃ強いです。なるほど、マジめっちゃ強いです。あれ言いたら結構話変わってましたね、変わってましたね。特性使いますね、負けた人に。いやいやいや、まだ負けてない。特性使いますね、はい、次引けば。ちなみにマイスさん、ここはもう絶対勝てるんですよ。一回ここはもうマイスさん好きなやつ捨てるか。そうっすね、はい、それされちゃうと佐々木さん絶対勝てないから落ち込んで。そういうやり方があるってことなんだ。まあでもマイスさん気づくかな。まあでも分かるっすけどね。だって逃がせばいいんですよ、普通にって考えじゃない。どう考えても逃げますとじゃ。でも思んないに、ね、そうしたらちょっと勝っちゃうんで。いやーすごいなあ。もうあえて煽りに行くと相手を。じゃあもうアタックします。でお互いやられますと。マイスさんからするのターンですか、最後これ。そうですね。マイスさんがじゃあ1枚先取って。じゃあこっちへ。で僕も1枚引けるの。2枚。これ絶対引かないといけないよね。絶対引かないといけないです、もうほぼ。何来た。何それ反応ですよ。他のポケモン引いてもエネルギーつけていかなかから。まあまあそうっす、育てないといけないですよね。エネルギーをつけていかない。だってあと1枚ってことは覚えておいてくださいね、これ。え、あれあれね。だから出さないといけないです。何を出すかです。これですよね。そうそう、逃げ根があるんで。で、ドロー。うわぁ、さっきさん笑ってるよ、もう。いや、はい、強いっすね、このデクだ。これはね、強いこれワンチャン勝てますね。ワンチャン。マジで。これまずここは出しょ。そうですね、そこ行きますね。またデクが出たとこれで。たまんた出てきすぎだろ。こいつが相棒なんじゃないんですか。それを使いましょう、もう。はい、はい、ワンタン。何これ、エネルギーエネルギーを1枚相手に見せて手札に加える。あ、そう。あ、エネルギーも持ってこれ。なるほど。どういう動きするんだ。まずここ勝ちっすね、小林さん、これ。え、勝ち来ましたね。あ、出す。でもこいつ倒したところですよ、うん、俺まだいるんで、ここに。うん、間違いない。そうなの。で、これはもう…え、なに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 。え、見せちゃいましたね、最強のデクだ。え、じゃあ、お願いしますじゃん。攻撃望むんだ。攻撃っすか。あ、貼った方がいいですよね。あ、そう、一応入りましょう。はい、どういうこと、どういうこと。一応で、うん、飛び跳ねるんですね。飛び跳ねた方がいいですか。そうですね、飛び跳ねますね、一回。え、飛び跳ねます。20ダメ。はい、なんか効果あるんか。20ダメ。いや、望むならこのポケモンをベンチポケモンと入れ替えるしか効果がないです。でももう全員だって何と入れ替えるんですか、はい、じゃあベンチポケモンとこれ入れ替えるあ望むならですか。望むならね、入れ替えないですか。まあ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 、今回はいいかな。いや、今回で終わりっすよ。いいっすか。はい、じゃあパンクショックでアタックです。140ダメージ。はい、で、流されたり切って勝ちました。え、ちゃいちゃい、酸素一緒。一応切り札は何やったの。めくってもらっていいですか、はい、2枚。あれ奥エネルギーね。あれ、あ相棒がゲンガーなんや。そんな拾えないことあるんや。とんでもない手札してる。ちょっとこれはきつかった。ゲンガーやったんや。多分佐々木さんがちゃんとシャッフルしてなかったせいが。ゲンガー強いもん、確かに。効果が強いんですよね、技の効果がすごく強くて。これ逃げれないやつか。これは負けました。眠りにする。眠りなんだ、うん、ペインバースト190出るんだ。そうですよ、強っ。いやまあもう弱点だったっていうのは結構全ての気がしたけど。まあでもそれも選んだのは自分ですから。まあそういうこともね。まあ確かにね。で本当にだって公式大会とかになると相手は 何に使ってるか分かんないんで読み合いやもんね、もうそこは。まあでも僕 SR あったっていうのはでかい。まあ確かにそれは大きいな。リアリティがね。基本だって僕あのレア全部ミラーですからね。全部ミラー。すごいな。だから金持ちよく言いますよね、そのレアで固めて弱いみたいな。いますね、はい、それっす。それで金持ちでもないっていうあのいかんパターン。うわー、めっちゃどうですか、それが楽しかったですか。まあまあまあ、まあ、でも正直まだあんまルールちゃんと分かってないんで、まあ、もうアッキーさんが戦ってたから僕やってたらちょっと戦い方違ったかなと思って。佐々木さんやったら勝ったかもしれないですけど、ね、ちょっとやっぱ使い方変わってました。ちょっとあそこでのね、モンスターボールはない。あんま変わんないですよ。ちょっと違いましたね。でもやっぱ何やかんや楽しいですね。まあまあ確かに、やっぱポケモンこれでも自分でちゃんとデッキ作ってやるとまた違うんだろうね。多分全然違うと思います、うん、だってなんじゃもとか入ってるし、うん、確かにね。デッキの回転が違うんだよね、多分。その周りからというかコンボみたいなのも多分あるし、こっちで慣れたら実際デッキ作ってもらってやると本当にハマってもらえる。めっちゃおもろいっすよ。マイスさんとか本当にうまいんで、結構いいところまでいけそうかな。ないですか。はい、ちゃんと強いっす。佐々木さんはどうですか。佐々木さんこれからっすね。
まだやってないんですよ、まあ、確かに、まだまあ、ちゃんとやってない、だって今日ルール知らないの、可能性を感じましたけど、どこない、どこない、どこない、やっぱあの、やっぱあのゲンガーがサイド落ちしてるライン落ちてるんだと思うんですよね、やっぱり、はい、だって一番最後にめくってきたもん最後までやっぱじゃあ動画のためにね、ああ面白い方にあれやるか、そうっすよ、だって弾けるのは弾けちゃうんだもん、あもう分かってたよ、いかに残すかっていう楽しみですよ最後エネルギー全部やばいっすよ、真ん中固まると全部もなっちゃう、だってその素人同士の戦いって一番おもんないじゃないですかやっぱなるほどなるほど、そう見てる人からしたらだからちょっとエンタメ持たせないの、そりゃそうっすよ、全部狙ってた、そりゃそうここまでが佐々木さんストーリーだったんですね、そうだから前さんがここでこう思ってるだけ喜んでたんや絶対絶対してくれた、気持ちよくなって、はい、いや楽しかったですね、というわけでじゃあ勝利は前さんということで、はい、ありがとうございました、あ確かに勝ったし結局、うん、えこれ結局なんか出たん、出てないです、一回も出てないです、まあいろいろあってちょっとポイント減ってますけど、はい、え鬼減りしてますいろいろあったんですね、はい、いろいろあったんですけど、いきます、はい、うわちょっと音出てないって言ったからこれ、おでももう一回もう一回こ、あーかわいい、マジか、もうまあ、うん、大体これやもんな、波乗りピカチュウが大体これやっときます、一応確かにね、一応ねここで出すかもしれないんでね、ここは出していいパターン、出したらもう下げて狙っちゃうくらったら、これだから出して、はい、いきます、負けです、僕ら出したらさすがやな、いやこれもあれさすがやな、狙っちゃいます演出ないことあるよね、そこアキさん、はい、どんな気持ちちょっときついっすねこれまたウーズもんね、そうっすね、そうっすよね、やっぱ動画的にはやっぱ持ってますよ、ね、それはだってじゃ持ってるとかじゃないこれで実力なんで全部計算通りやってるだけなんで、あ、なるほどなるほど、はい、アホ演じてるだけ